がとう、すごい嬉しかった。これからは握手会もだし、劇場公演もいっぱい一緒に楽しもうね。はい、AKB48 チーム系キャプテンの小見春子と小宮山遥です。今は皆さんと会えない日々が続いているので寂しいんですけど、また会える日のことを楽しみにお家の中で今からすごくワクワクしています。なので皆さんも次に会える日のことをシミュレーションしておいてください。健康を一番に、今はお家の中でできることを一緒に楽しみましょう。ではまたね。こんにちは、藤岡舞人です。今日は K スタイルさんにインタビューしていただきました。写真集もインタビューの内容もどちらも楽しみにしていてください。バイバイ。アイドル日本へようこそ。ファースト DVD ターコイズブルーの誘惑を発売する AKB48 の小宮山遥です。まずは本編映像ダイジェストをご覧ください。もちろんすごい、自分としてもあの瀬形三四郎の当時大ブームを起こして、今もなお人々に、まあ、セガファンの方々に本当に人気なキャラクターで、その同じセガのキャラクターを僕がやらせていただくっていうのは自分としてもありがたいことだなと思っております。お疲れ様です。めっちゃ緊張しました。そうですね、でもなんかその朗読っていうのをさせていただくのが初めてだったので、なんか最初はどういう企画なのかなっていう、なんていうんだろう、ワクワクみたいなのを感じました。そうですね、なんかその私がその選んだテーマに対してなんかどういう作品が集まるのかなっていうのをすごく、なんていうんだろう、ドキドキしながら読んだりしてたんですけど、実際に自分がどういう作品を読むのかなみたいなっていうのをなんか読みながら考えたりしてました。なんかどう動いていいのかというなんか模索しながらだったので、なんかすごい緊張しました。当たって砕けたその後にの方の大丈夫ってなんか自分に言い聞かせてるセリフがあるんですけど、なんかすごい、なんていうんだろう、なんか強がってる女の子みたいなっていうのがなんかすごい印象に残ってます。そうですね、めちゃくちゃ難しかったですね。なんか、なんて言うんだろう、なんかそうですね、難しかったです。なんて言えばいい、はい、そのこれからの、なんて言うんだろう、私についてのこととかも書いてくださったり、
なんか、なんて言うんだ、すごい未来に向けてのみたいな、なんかちょっと頑張ろうって思いました。その2つの作品をなんて言うんだ、なんか別の人に見せたくて、髪型を変えていただいたりとか、なんあの自分の喋り方だったりとかをなるべくなんか違うように見せれたらなと思って頑張りました。いやー、なんかちょっとでもなんか頼りない男の子みたいなっていう印象があります。いやー、でももうその学生時代は戻ってこないし、もうその時でしかないから、もうみんな頑張れっていうもう気持ちです。はいはい、台本をいただいた時にどうしてもその文を読んでしまうことが多くて多いので、その棒読みにならないように気をつけてます。今回その度合いというテーマで募集させていただいて、本当に多くの作品を投稿していただいて、すごくなんて言うんだろう、なんか同じテーマなのになんかいろんなジャンルのお話がすごく読めてとっても楽しかったです。本当にありがとうございました。今回この2つの作品を読ませていただいて、青春のなんか恋愛のなんか忘れかけてた気持ちみたいなのを思い出させていただきました。お手紙でいただいたように、これから一生懸命頑張ります。よろしくお願いします。ありがとうございました。割と素に近いような形で、スタッフさんたちとすごい、なんだろうな、喋りやすいというか、仲良くさせていただいたので、すごい、なんだろうな、リラックスしながら、ワイワイしながら撮影に挑んだので、本当に素に近いような形で撮影させていただけたのと、あと私服と自分のアクセサリーとかつけたりもしました。どうですか、なんか100点中100点でありたいです。この表紙の濡れてるシーンなんですけど、寒い寒いって言いながら撮影に挑んで、もう冷たいって言いながら撮ったんですけど、その後にこの毛布にくるまってるカットを撮影させていただいて、モフモフでふかふかしててあったかかったので、ちょっとうとうとしながらというか、なんだろう、リラックスしながら撮ったというか、そういう撮影のエピソードはあります。なんか家族で毎年やっているんですけど、弟が10個下で7歳なんですけど、弟にクリスマスプレゼントをちょっと用意してて、ちょっと前々から何が欲しいの、サンタさんに何頼むのって聞いてて、でそのできるだけ弟が欲しいものを用意して渡そうと思ってます。それは用意できたんですか。はい、ゲームのカセットを用意しました。皆さんこんにちは、橋場のつみです。今日は私を知っていただくために1分間の Q&A に挑戦したいと思います。でも直感タイプなので、すっごい難しい質問来たら困っちゃいますけど、いけると思います。あ、はい、すごく緊張しました。見てたんですよ、僕、大湯帆さんも、はいはい、出演が決まる前から。なのでこのやっぱりもうシーズン1を取り切ってるこの中に入るのがすごくいい意味でプレッシャーだったので、ワクワクもしてたんですけど、ド緊張しながら、はい、やってました。au ハロプロ携帯図鑑株式ファクトリーの浜浦彩乃です。はい、私が持っているのはこちらの携帯です。こちらは2015年に発売された携帯みたいなんですけど、すごいピンクでね、すごい私メンバーカラーがピンクなのでちょっと愛着が湧きますね。私は au さんにはずっとお世話になってるんですよ。私がハロープロジェクトに入った時にこう携帯をね、お母さんに買っていただいたんですけど、その時にもう私 au だったので、もうずっとずっと、まあ、これからもね使い続けていきたいなと思います。バイバイ。今日は
ちょっと現場なんで大きめなんですけど、最近はこのバッグを使って、よく動いてます。まあ、いつもだとちっちゃいバッグが多いんですけど、台本とかタブレットとか入れてるときはこれにします。最初は、はずいな、歯ブラシこれは、なんか歯ブラシってなんか普通なんかビニールみたいな多いじゃないですか。これ黒いくてかっこいいなと思って買って、現場行くときは絶対歯ブラシを持ち歩きます。まあ、絶対持ち歩くのはこの、まあ、イヤホンですね。で、これがですね、このカツって書いてあるんですけど、これは三島大社の、佐野勇斗にもらったお土産です。これを今年1年はこれをつけようかなって鈴になってなくさないんで、めっちゃいいです。で、まあ、充電器ですね。でこれはまあ、本当にいつもマネージャーさんに、充電器ありますかって借りて、もう1年ぐらい経ってたんですけど。春の後です。今回初グラビアに挑戦してみて、撮影中ずっと楽しいなっていう印象で、人になんか普段そんなに撮られることってないし、水着も普段あんまり着ないので、終始新鮮な気持ちで撮影できました。これからも頑張っていくので応援よろしくお願いします。リゼロの夏木すばるです。久々にアニメすげえハマっただけだったんですよ。本当にすごいですよ、あの人すごいですよね。ちょっと恥ずかしくなる時あるんですけど、見てて、いやちょっと待って頑張ってと思う時あるんですけど、それでもちょっと夜のために頑張るとか、ちょっと結構気にしちゃって、久々に言うじゃないですか、もともとだから僕ウェブはあれなんですけど、小説とかちょっと久々に面白くて、自分にないものを持っちゃうじゃないですか。いや、なんかあんな熱くまっすぐってかっこいいなって思った、主人公だなって思った。多分僕だったら村人 A とかなんですけど、あんなスーパーヒーローになりたいなって思った。アニメっていいじゃないですか、なんか、そうなんですね、主人公っていいなって思っちゃいます。かっこいいなって思っちゃう。僕リゼロはちょうどアニメ離れてた時期にやってて、ほんと最近なんですよ、アニメまた久々に始めたの。そうなんです。こんな今すげえまた面白いアニメやってると思って、久々にすごいハマったんで、もう一回一からアニメをいろいろ見始めてですね。映画で逆光の頃っていう映画をこの間最近やらせていただいたんですけど、その監督の方で、ボンリンの監督なんですけど、前石監督っていう方すごい、あんまり数少ない僕のアニメ画を一緒にお話しできる方で、リゼロは見た方がいいって言われて、わかりました。リゼロを見始めてからです。めちゃくちゃ面白かったです。早乙女優です。私はですね、今年から大学生になるので、昨年よりもより一層こうお仕事の方に力を注いでいきたいなと思っていまして、特に映画だったりとか舞台とか、お芝居の方に力を注いでいけたらなっていうふうに思ってます。CM とかもね、いろいろやれたらなと思ってるので、チャンスがあればいろいろとやっていこうと思います。はい、水沢太郎です。好きな映画はトランスフォーマーズ、車が好きで、あっちに帰る、その中でいろんな好きな車がバーッとあるんで、それを言ってます。好きな漫画だと、ブリーチとか、テラフォーマーズとか、そこら辺ですね。ないです。見るときに、その風景画を描いてるとかしか見ないんですけど、個人的に風景画を描いてるのが好きで、スピードが速くなって、あれがすごい見てて好きなんですけど、いないです。あえて自分の中でなりたい俳優さんとか尊敬する人は作らないようにして、相手に怪我をさせないとか、相手と人と関係することの方が多いと思うので、相手の人に対して失礼のないように心がけています。
今までやってきたのの役をまた違うところで違う形でやっていきたいと思います。その一本一本を今は細い状態なので、それをさらに一工夫していきたいなと思っています。じゃあいきます。普通のでいいですよね。なんかどんなやってるか分かんないですけど、僕は普通のでいきます。オスカープロモーションの吉田リリカです。今日は多聞院の坂を登りました。階段を登るのはとっても難しかったです。オンエアぜひご覧ください。今回初 TGC だったんですけど、いろんな出演者の方がいらっしゃるので、僕のことを知ってくださっている方がどれぐらいいるのか少し不安なところもあったんですけど、すごく近くに僕の一番を持っている方がいらっしゃって、僕のことも知らない方もたくさん盛り上げてくださって、すごく楽しかったです。また出たいなと思いました。オリコンニュースをご覧の皆さん、こんにちは、リノです。私は今女優としての活動を目標に日々活動させていただいてます。8月から始まる虹と狼には騙されないに出演します。私は今年の夏を一生忘れられないほどの幸せな青春にしたいです。本当に歴史あるビビ国宝級イケメンランキングのネクスト部門にランクインしてしまして、投票していただいたファンの皆さんの本当におかげだと思いますので、投票したいって思わせる人間なんだなと感じて自信を持ちたいとこれから思います。はい、川瀬理子21歳、愛知県出身です。本日はこの場にグランプリとして立っていることが本当に夢のようです。皆様ありがとうございます。はい、皆さんこんにちは、俳優の道見木明です。今回はこちらの那須井坂走らせていただきました。こんなね不思議衣装で撮ったので、ぜひ放送楽しみにしていただければなと思います。バイバイ。高校3年生17歳糸原みなみです。将来はモデルや女優、さまざまな分野で頑張りたいと思ってます。持ち前の笑顔と明るさで頑張るので応援よろしくお願いします。あ、もういいですか、待ってますか。はい、待ってます。なんか自分だと緊張するな、一番緊張するわ。いきます。皆さんこんにちは、中島健です。本日はなんとスタジオをねお借りさせてもらってて、スペシャルなゲストを呼んでおります。早速呼んでいきます。どうぞ。え、待ってますよね。最近できるようになりました。ケーキ屋さんでした。ケーキ屋さんになりたかったです。わかんないです。でも多分なかったんですよ、夢が。だからケーキ屋さんって言ったんだと思います。いや、絶対なってないですね。今の仕事してなかったら公務員になりたかったです。学校の先生とか、はい、人に教えることが好きなのと人の前に立つことが好きだったので、学校の先生になりたかったです。ゆか先生。え、でもゆか先生ってなんか保育園の先生っぽくないですか。え、でもなんかそういう可愛い先生になりたかったですね。皆さんおはようございます。こんにちは。こんなにたくさんの方いらっしゃってますが、雰囲気いかがですか。いや、こんなに来てくださると思ってませんでした。月曜日ですよね今日。皆さん、そうですよね。どうした、学校終わってから来た。あ、早退してきた。早退、宿題はちゃんとやるんだよ。いやー、ようやく奥野の前に立てるのかと。1年間サポート役に徹してきましたが、ようやく俺が一番だと。お父さんとお母さんの言うことちゃんと聞いてますか。聞いてる、聞いてる。えらいじゃん、先生の言うことも聞いて、友達に優しく、みんなでね楽しくね、自分のやりたいことやって、元気にしてればきっとね仮面ライダーになれるからね。皆さんこんにちは、東京都社の2022イメージガール A クラスの北川美玲です。私初めてのオートサロンで参加させていただくことができてとても嬉しいです。 A クラスみんなで盛り上げていきたいと思うので、皆さん
さんもよろしくお願いします。あの子供が好きっていうのが一番似てるなと思ってて、トーマもやっぱ自分のファンサーあの自分のお店で子供に読み聞かせをするんですよ。子供と喋るときはすごい笑顔になるし、やっぱそれって好きじゃないと出てこない表情だったりとか、僕も結構子供と話したりするときにデレデレしちゃうし、だからそういったところは似てるなって思いますね。あとは僕も結構なんか人に意見物を言えなくて、トーマもそうなのって言われたらあんまりそういうわけでもないんですけど、どっちかというと僕も相手の意見を結構飲むタイプなので、そこは似てるかなって思います。上堀監督にが組の時にやった時、やっぱ最初の方だったのでたくさん怒られたんですよ。たくさん怒られて、で結構その撮影も遅くまで遅い時間までやってて、朝からだったので結構クタクタで、その中最後アフレコをやったんですけど、トレンビーをご覧の皆さんこんにちは、村山優香です。現在放送中のウルトラマンデッカーのヒロインをやらせていただいております。ウルトラマンデッカーの見どころは、これから成長と友情がどんどん深まっていく物語となっております。皆さんぜひご覧ください。ウルトラマンデッカーテレビ東京系にて毎週土曜朝9時から放送スタートです。よろしくお願いします。僕は最初本を読ませていただいた時の春道が演じたすぎて仕方なかったっていう、そのまだ決まる前ですけど、あのもう絶対やりたいっていうところが大きくあって、リーザも決まった時っていうのは本当に嬉しかったですし、なんかそのワクワクっていうものがずっとあった感じでした。その現場入るので、たけるさん、もう僕はもう本当にちっちゃい頃見てたたけるさんと同じ役をやるっていうことへのなんか実感の湧かなさがすごくあったので、なんかちょっとなんか実感が湧いてない感じがずっとありました。はい、どんな、唯一無二女優さんになりたいなと思います。なんかあのよくあの事務所の社長さんとよくお話しするんですけど、こうよくリンは唯一無二の女優になるんだよってあのよくおっしゃっていて、私もそういう存在になりたいなと思ってます。なんかでも最近思うことは時間の流れがものすごく早いなと思います。なんかでも なんかこうすごく1年が今なんか24時間でもすごい早い、1年経って2年経ってってこうやっぱりこうものすごく早いから、なんかパッて思いついた時に何かすごいやるぐらいの速さがないとなんかダメだなってすごい思いますね。どうも、桜井海人です。さあということでタイトルにもある通り質問コーナーやっていこうと思います。今年の抱負は何ですか？見栄を張らないこと。ドラムを始めたきっかけ？きっかけは、家でワンオクロックさんのライブビデオが流れていて、それをパッて見た時にドラムのともやさんの動きとかアグレッシブにこうドラムを叩いてこう見せるドラムを叩いてるところがすごくかっこよかったからです。ファンに一言。みんないつもありがとう。最初に聞いた時はやっぱり純粋に、嬉しいなという気持ちもあったんですけど、でもやっぱり、10年ですか、アンジュルムに加入して10年でハロープロジェクトに加入しては11年に、なったんですけど、本当にこのアイドル人生というかハロープロジェクト人生、アンジュルム人生をこう
何一冊にこういう一冊に残せるだなっていう本当に嬉しい気持ちが一番大きかったです。リアルサウンド映画部 YouTube チャンネルをご覧の皆さん、こんにちは、藤枝良樹です。リアルサウンドにちなんで音楽、テック、ブックの中からお気に入りの作品を選んでトークをしていきたいと思います。いやー、どれにしようかな。ちょっとじゃあ真ん中で、ブック、本。うわー、本とは無縁な人生を送ってきたんですけど、嫌われる勇気という本が一番読みたくて、僕の周りでも読んでる人がたくさんいるんですけど、僕はなるべくこう万人に好かれたい性格で嫌われたくないんですよ。なのでその嫌われる勇気を持って、なるべくこう常にこう自分に自信を持っていたいので、まあ多分万人に好かれるって多分ものすごく難しいことだと思うんですけど、一旦その考えを捨てて、嫌われる勇気という本を読んで嫌われる勇気を身につけたいなと思います。僕が出演するドラマ、もしもイケメンだけの高校があったらが毎週土曜に放送中です。現在さまざまなイケメンの定義が人によってこう違うと思うんですけど、このドラマを通して自分なりのイケメンの定義みたいなものを、探していただきたいと思います。ぜひ見てください。はい、2日間いろんな撮影をしてもらって、最初は照れがあったりしてセリフのシーンとかなかなかうまくできなくて難しかったんですけど、本当にいろんなことができて、バレエの衣装を着たりとか、ピアノも弾けたり、テニスもしたり、いろんなことをできたので、いろんな私を撮れてるんじゃないかなって思います。最後にすごい水浸しにされていじめられたんですけど、でもそれも全部ひっくるめてすごい楽しい撮影でした。これからもいろんな活動を頑張っていくので応援してください。バイバイ。やっぱりまあ嬉しかったっていうのもあるんですが、僕自身猫を飼ったことがなかったので、まあ、いかにどう猫と接するかっていうところで、でまあおさむに関しては猫を飼ったことがないといえど、その、まあ、表面上の好きじゃないというか、ちゃんと猫と向き合った上で猫のことを好き、心の底から好きな人なので、どうこれから猫と接していこうかなっていう、そのなんか不安みたいなのはありましたね。はい、皆さん新年明けましておめでとうございます。上大迫勇気です。今回は今まで書道を習っていたことがあったので書き初めに挑戦してみようと思います。これまで共演してきた先輩方だったり、こう他のドラマじゃない現場で会う方たちに見てるよってたくさん言っていただいて、これまでにないくらい本当にたくさんの人に見てるよって言っていただけて、頑張っててよかったなって思ってます。向川真由香です。この度 YouTube を始めることになりました。イエーイ。自己紹介をまずはしていきたいと思います。生年月日は、高校3年生の17歳です。4月10日が誕生日なのでもうすぐ18歳になります。特技は、3歳からおばあちゃんが習っている日本舞踊です。踊ったりしてます、白塗りで。趣味は、映画を見ることで、最近見た映画はオタクに声が難しいとラストレターとケンヤを見てます。もうちょっとしたら見たい映画もいっぱいあるので見たいです。で、出身地は京都です。高校で上京してます。京都弁は毎日晴れとかそういう感じで聞くよ。地元に今は標準語で喋ってるけど、地元帰ると関西弁になります。血液型は測ってないので確かじゃないですけど多分大型です。YouTube ではカフェ巡りとかしてみたいのと、あとは YouTuber さんとコラボとかそういう動画が撮りたいなって思います。
最後、まだ不慣れで緊張してる部分がありますけど、ありますが、楽しんで皆さんに見ていただけるような YouTube にしたいと思います。よろしくお願いします。バイバイ。関東地方準グランプリのナスタイトです。今日は僕の家にある人形たちを紹介したいと思います。まずはスヌーピーですと、あとテッドもあります。そして最後にアメーバちゃん、この前もらったアメーバいます。僕の特技を発表したいんですが、僕の特技は太鼓の達人なんで、ちょっと普段チャレンジしてないこれを剣玉をチャレンジしたいと思います。いきます。ちょっと難しいですね。いきます。あーくそ、おっしゃー、できました。まあ僕のこれからも応援よろしくお願いします。驚きと喜びと、水着のお仕事を本格的に始めるきっかけだったので、すごくドキドキワクワクした気持ちでした。中学校の時何してました？中学校の時はバレーボールをしながら友達とふざけ合ってました。バレーボールはどこのポジション？1年2年生の時はセンタープレイヤー、分かるかな、日向翔陽みたいなやつでした。で、3年の時にエースみたいなさせられました。はい、で、高校でもバレーを3年間続けて、1年でセンタープレイヤー、2年で右側、3年でエース。素振りみたいな。素振り、あ、いいですね。任せてください。WWS チャンネルをご覧の皆様、林田真宏です。今日の私服のファッションポイントはこの大きめのニットです。ちょっと萌え袖な感じとかモテそうだなと思って着てきました。はい、超10代のファッションショーに出るのは2回目なんですけど、私ラスト10代ということで若い子たちがたくさん出るんですけど、若い子に負けないように頑張りたいと思います。はい、この春気になっているアイテムはパーカーです。最近パーカーすごいハマってて、白と黒しか持ってないので、ちょっと明るめのピンクとか青とか春っぽい色を着てみたいなと思います。ポーズするってわけじゃないんですけど、なんだろう、ちょっとダボっとした女の子になりたいなと憧れてるので。はい、最近ハマっていること、荒野行動です。これ iPhone のアプリで、なんだろうな、銃で人を撃つゲームなんですけど、ストレス発散になって毎日してます。はい、今回超重大にまた出させていただけることになりました。ありがとうございます。若い子たちのパワーをもらいつつ、私も頑張っていきたいと思いますので、皆さん応援よろしくお願いします。オリコンニュースをご覧の皆さん、セリンです。狼ちゃんと狼くんには騙されないが、8月14日から毎週日曜日夜10時より放送となります。僕のありのままの一面が見れると思うので、ぜひご覧ください。よろしくお願いします。皆さんこんにちは、谷岸玲奈です。舞台桜ジャパンインザボックスが明治座にて上演中です。この作品は異次元の世界へ迷い込んでしまった女子高校生の桜が、美しくも不思議な国日本の壮大な物語の旅を通してあることに気づく物語です。私は主人公さくらを演じます。この舞台は春夏秋冬をテーマにしたお話で、さくらという子は一歩勇気が出ない女の子で、いつも勇気が出なくて友達ともうまくいかない子で、でも明治座でいろんな体験をして最後に勇気が出る素晴らしい女性になるという、ぜひ劇場へお越しください。谷岸玲奈でした。そうですね、まあどこっていうよりかは、まあ、自分のその役のことになるんですけど、まあ、やっぱヨタスケ愛というか、まあ、彼のキャラクターって結構生身の人間がやるとだいぶ強く見えて
ってしまうというか、まあ、ヤトラに対しての言葉だったりとかどうしても強くなってしまうので、そのツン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 デレツンのそのデレのところをに命をかけてたのでだからあの大福を食べるシーンでいかに大福を伸ばすかとか、あとあの合格発表のところで最後ヤトラにちょっと手を挙げて、もうあんなのヨタスケからしたらもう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 一世一代のだいぶ終盤だけどね。そうですね、多分初めてで多分僕のことを全然知らない方も多いと思うんで軽く自己紹介できればなと思ってるんですけど、あの一応横にあの友達兼アシスタントみたいな可愛がってる同い年がいるんですけど、よろしくお願いします。まあ多分後々、まあ、この今度から多分顔出ししたりとかもあると思うんでぜひ皆さん可愛がってあげてください。こんにちは、東京パフォーマンスドールの桜井咲です。今回ですね、浄瑠璃坂を今走りました。もう太ももがパンパンで明日はきっと筋肉痛でしょう。ぜひ皆さん見てください。頑張りました。こんにちは、小西エイトです。今日はですね、久しぶりの YouTube になります。すいません、全然投稿できてなくて、サボってたわけじゃないんですよ、なんか投稿してなかったですね。はい、というわけで今日は久しぶりということで、あの近況報告をしようと思います。結構ゆったりな動画になっちゃうと思うんですけど、近況報告だったり、まあ、告知もちらほらとあるのでそちらをしていきたいと思います。あの僕鼻声です。花粉がすごいんですよ今、くしゃみも止まんない、目もかゆい、顔全部痛いみたいな、頑張っていますがやっていきましょう。まずはなんか本に紙としてこう本になった時にすごく感動しました。もともと5月に発売する予定だったのが5ヶ月遅れて10月となったので、その空白期間のことがすごく自分自身も不安だったので、こう本になったことがすごく嬉しかったですし、いろんな自分がそこにたくさんあって、全128ページ自分しかいないことにすごい不思議な感覚を抱きました。大平修造です。この度はあのこのような賞をいただけたこと本当に光栄に思っております。ありがとうございます。僕が TikTok、俳優 DJ、モデルを始めてから約2年間世界中の方々と、SNS を通じてつながることができました。そして先ほど編集長もおっしゃっていたグローバル、あの SNS って地球の裏側の方ともつながるのが一瞬で、僕はその地球の裏側の人たちに向けて、愛だったり幸せだったり笑顔だったりを届ける活動を自分なりに考えて、活動してきました。この賞を受賞できたことによってそれが少しでも、報われたかなというふうに感じております。これから、この賞を受賞できたことによってまた一つ、僕の背中を押していただけたような感じがしています。これからもどうぞよろしくお願いします。皆さんこんにちは、はじめまして、森ひなこと森ひなみです。ピヨピヨ R の YouTube 公式レギュラーモデルになりました森ひなみです。YouTube 動画ではメイクだったり私のライフスタイルだったりいろいろ食べたりとか私のことを皆さんにいろいろ発信できたらいいなと思っています。それでは今日は最初なので自己紹介からスタート。2004年5月20日です。キムチ鍋とラーメン明太子です。ピーマンじゃなくて梅干しと、キャベツの芯、人参の芯も嫌いです。チャームポイントは、顔です。特技は料理ができます。趣味は洋服がとても大好きです。休みの日は結構アウトドアで、御朱印集めをしたいなと思ってます。最近ハマってること、なんだろう、撮影ハマってます。
ある意味、ある意味ちょっと今は撮影全集中です。はい、私は結城芽衣子ちゃんという役を演じさせていただいているんですけど、肩書き、最初の肩書きでは頑張って陽キャになりたいインテアクということ で私はすごく周りから絶対に陰キャではないってすごいみんなに言われて、メンバーにもそうですし、もう周りのいつも関わっている人みんなにも言われていて、で今回そういう風な役になって、 でもなんか彼女もすごく中身は多分陽キャな部分ももちろん持ってるんですけど、でも中学校時代にいろいろあって陰キャになってしまった、でも高校デビューをしたい、そんな感じで、もう青春に対して前向きで奮闘しているそんな女の子です。わざわざ来てくれてありがとうございます。そしてこのような場を作ってくださった主婦の皆さん、スタッフさん、日本の皆さん、そして孤独の皆さん、本当に本当にありがとうございます。回りながらみんなに話すんですけど、自分は小さい頃からすごい洋服が大好きで、ずっとモデルになりたくて、それが高校1年生で叶って、ケイタと翔太郎より前になったのはちょっと おかしいって思うんですけど、洋服が大好きで高校1年生の頃にボランに入りました。最初は本当に未熟で何も分かんなくて、周りに助けてばっかだった、周りに助けてもらってばっかだったんですけど、最後はニコ毒みんなのおかげで、応援のメンターのおかげで自分の生き方を変えることができました。本当に本当に高さでもしきれないぐらいの経験をさせてくれてやばい本当にありがとうございます。写真集自体がグループアンジュルムに入っていた時に撮ったことはあったんですけれども、初めてソロになってから撮らせていただいたので、なので今回はね、その写真集をちょっとだけご紹介していきたいと思います。ちなみにこの撮影した場所が大磯にある、なんだろう、人のお家なんですけど、でも撮影できるようにもスタジオとして貸し出してるっていう場所を使わせていただいたんですけど、めちゃめちゃレトロで全体的にレトロな作りになっていて、これは4月ぐらいだったので結構ね、4月後半あたりかな、めちゃめちゃ寒い時期にね撮らせていただいたんですよ。だけど暖房とかすごい用意してくださって、ちょっと温まりながらの撮影で気持ちよく撮影できました私のお気に入りの写真を、選びましたので、ここからはご紹介していきたいと思います。1枚目はこちらです。じゃん。はい、こちらになるんですけれども、なんで選んだかって言いますと、一番こう、なんだろうな、室田瑞希とはこれっていう感じが出てる写真だなと思ったので選んだのと、まあ単純にちょっとちょっと漏れてる、ちょい漏れ、あとで最大の漏れが最大の漏れてる写真が出てきますので、そのお楽しみということなんですけど、まあこれちょい漏れのいつものっていう感じですね。そして2枚目はこちらです。じゃん。はい、こちらはですね、私が撮影している時に、なんだろう、その水着自体もワンピースの形で、初めてのこの形の水着というか、初めて着させていただいた形だったので、なので選ばさせていただいたのと、足長効果のあるね角度でそれ撮っていただいたりとか、あとはもうね、ここまで水着がウエストぐらいまでハイレグというかなってるので、足長効果が抜群に出ている写真ということで、足長い室田瑞希を見ていただきたく2枚目はこれにしました。そして3枚目は激萌えです。これこちらです。じゃん。はい、こちらがですね、本当に嬉しい
なんでかっていうと、私あんまり笑顔とかが多くて、あんまり澄ました顔っていうのはしないんですけど、笑顔の方が自分的には好きな顔だったんですけど、でも今まで撮った中で一番ぐらいに澄ました顔が漏れてる写真だなって思いました。あと、なんだ、白がいいのかな、白の水着で背景も白いからうまく漏れてるのかなとも思うんですけれども、まあ、一番好きな顔だったので、この3枚目をぜひとも見ていただきたく選びました。はい、それではまだまだ他にも好きな写真がありますので、せっかくなのでね、おまけの写真も見ていただきたいと思います。こちらです、どうぞ。これはなんか足をいろんな方向にこうポンポンって投げたりして、なんかもうヒーヒーって言いながらで、カメラマンさんもちょっと笑ってくれて、そういう感じで撮影しました。結構無邪気に笑っている表情になっています。ラビリンスの写真の全ての中から一番無邪気なものを選びました。1枚目に見ていただいた笑顔ともちょっと違ったね、結構はっちゃけた笑顔なんじゃないかなと思います。そうですね、本当に久々すぎてフィッティングしてる時から少し恥ずかしくて、やっぱりいろんなタイプの水着だったりの衣装を着て見ていただくんですけど、その時からすごい恥ずかしい状態で撮影だったので、3着目ぐらいからは慣れてきたんですけど、でも本当にちょっと、なんだろう、もじもじしながら最初撮ってたと思います。撮り終えてみて、なんか自分的にはどういうのが似合うとかわからなかったので、やっぱ写真後から見てみてどんな感じになるんだろうなというワクワク感と、こう見てるファンの方は久々の水着で、結構私も肉付きも良くなったので、どんな感じの反応するんだろうなっていう、そっちのワクワク感もありました。女性の方からも好評みたいで、私的には良かったなって、ちょっと安心というか。はい、いかがでしたか。はい、まだまだね、たくさん素敵な写真も盛りだくさんなので、いただきたいなと思います。コメントとかね、感想とかお待ちしてますので、ぜひともコメントもお待ちしてます。それでは村田瑞希でした。バイバイ。そうですね、僕もともとサッカーをずっとやってまして、サッカーでこっちの世界、東京に出てきて、J リーグの育成選手枠で、ある、J3 のチームに所属をしていて、で1年間、育成チームでやらせていただいて、で結局、プロにはなれないと、プロ契約をつかみ取ることができずに、怪我もあったんですけれども、もう正直実力が全然伴わなくて、でもう父とも兵庫に帰って仕事をしようという約束だったので、もう帰ろうと思っていたんですけど、その僕がいたチームはすごく田舎のチームだったので、お金がバイトも僕してたので、お金がちょっとずつこう溜まっていってて、お金がちょっとだけあったので、それを全部使って、服とか買って全部使ってから兵庫の方に帰ろうと思って、お金を持って都心に遊びに一人で行って、遊びにというか、服、お洋服を買いに行って、で買いに来た時にたまたまその日でこう事務所さんから発車スカウトをされて、こんなにいただけたみたいな、でもしかしたら頑張れるかなと思って、こういろいろ事務所さんで聞きに行ったっていうのがあれですかね、きっかけというか。撮影終了しましたということで、はじめまして、工藤すみねです。はい、1日のシュプレの撮影終わりました。何着たくさん撮って、いろんな場所で撮ったんですけど、いろんなカットがあるなって思ってるので、ちょっと完成が私もすごい楽しみなので、皆さんもぜひ楽しみにしておいてください。まあでもおすすめはプールのシーンかな、頑張ったので皆さんチェックしてください。お願いします。バイバーイ。
佐野助は裏表なく誰とでも平等に接する、みんなの兄貴分みたいな形で、この新選組に携わっている侍です。俺についてこい。ついてくればてっぺんまで見れるぜ。このドラマはとってもかっこよく可愛くなっております。ぜひ見てね。職業オタク、まゆぴぴです。はい、ということで今日は私、ラルム55号を買ってきました。今回はレギュラーモデルを務めるイコールロビの斉藤渚ちゃんが現役アイドルとしては最後に、ラルムに乗るという貴重な号なので、こちらの雑誌リアクション動画を撮っていきたいと思います。私のチャンネルでは女子ドルを中心としたオタ語りをしているので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それではスタート。オリコンニュースをご覧の皆さん、こんにちは。彼と狼ちゃんには騙されないに出演する松本レオです。職業は今は主に俳優をやらせていただいております。思いやりがあって、素直な子で、自分のチャームポイントは、そうですね、感情が表情に出やすいので、まあ嬉しい時、悲しい時っていうのが分かりやすくて人間味のあるところがチャームポイントだと思ってます。どんな恋をしたいか、お互いに成長しながら、一つの思い出になる素敵な冬にしたいと思ってます。WWS チャンネルをご覧の皆様、こんにちは、安西カレンです。いや、もう本当にずっとずっと夢だったので、もう率直にとっても嬉しいというのが一番の感想です。このインオールってここにタトゥーが入ってるんですけど、このタトゥーのまま入れさせていただいて、まあ、意味はインオールラブで、全ての愛の中でという意味があるんですけど、もうお仕事もそうですし、プライベートもそうですし、なんかもう本当全ての愛の中でできているんだなっていうのをすごく毎日実感しながらお仕事とかさせていただいているので、この写真集もすごいいろんなたくさんの方の愛が詰まっている写真集にしたいなと思ったので、このタイトルをつけさせていただきました。これ衣装は中にも入ってるんですけど、ちょっと水着の上に白いちょっとワンピースをこう着てるっていう衣装なんですけれども、まあ、イルカのネックレスとかも可愛くて気に入ってます。まあ、本当いっぱいお気に入りあるんですけど、まあ、顔表情とかで言ったらこの辺がお気に入りかなと思います。これ沖縄のお部屋の中で撮らせていただいたんですけど、ヴィラみたいなところの中なんですけど、このお団子がすごく新鮮で、こんな髪くらいお団子初めてなので、ちょっと新しい表情の感じとかもすごい新しいので、ちょっと自分の中で新鮮だなと思ってこれを選ばせていただきました。沖縄で撮ったのが3月頭ぐらいですかね。寒かったです。なんかまたプールのシーンとかもあるんですけど、すごいもう本当に寒かったです。中学生の時の3年間ずっとアルトサックスをやっていて、でそこから、まあ、今でも趣味でたまに吹いたりとかするんですけれども、まあ、本当にちょっと音楽を始める原点となった楽器が割とアルトサックスなので、そういう楽器と、もう本当ここも幼い頃によく遊んでいた場所なので、そういうちょっと昔からの思い出を詰め込みました。なんかリボンとかもピンクで合わせてて、ちょっと三つ編みしたりとかしてて、このスカートもチェックですごく可愛らしい感じになっております。100点満点だったら120点ですね。いや、もう本当にやりたい衣装だったりメイクだったりとかもすごく皆さんでこだわったし、場所もその地元の神奈川県藤沢市だったりとか、沖縄、大好きな沖縄とかで、もう本当に好きをねたくさん詰め込んだ一冊になっているので、もう本当に自分の中ではお気に入りの一冊になっております。この間初めて妹の写真集も見させていただいて、すごくかっこいい仕上がりになってて、まあ、なんかそういう話、もうめっちゃ良かったよみたいな、サインちょうだいみたいな話をよくしてます。まあ今年もファンクラブイベントだったりとか、まあ、もちろんファンクラブに入ってない方とかでもね会えるイベントになってるので、まあ、今年もすごい夏を皆さんと一緒にしたいなと思ってます。
でもやっぱりこの写真集を通してすごく自分の新しい発見というかメイクの振り幅だったりとかも増えたので、そういうのでまたまたもっともっとこの経験を生かしていろんな作品とか曲とか MV とかにも一緒に入れていけたらいいなっていう気持ちでいっぱいでございます。今日は見てくださってありがとうございました、本当にとっても素敵な一冊になっていますので、皆さんぜひぜひお手に取ってチェックしていただけたら嬉しいです。ありがとうございました。オリコンニュースをご覧の皆さん、こんにちは。彼と狼ちゃんには騙されないに出演する桜井優希です。俳優として活動しています。好きなタイプは、笑顔が素敵な方と、あとは根から優しい、根からしっかりしている子ですね、はい、僕のチャームポイントは鼻です。鼻が高いからですね。そうですね、もちろん今回12で、作って一つのものを作っていくという作品なので、10人全員で素敵な思い出にするっていうのもそうですし、その中で何か素敵な大人な恋をできたらいいなというふうに思っています。She wants me in her heart of gold.
sometimes sunshine turns to rain. I can't.
sometimes sunshine turns to rain. Now
You know, sometimes sunshine turns to rain.
Sometimes sunshine turns to rain. Seriously, I mean.
It's not like it's brain surgery or open heart. I mean, it's just singing, having fun. I'm going to do a song for you right about now. Very pretty song. A tune. I'd like to do this song for all